You're the best fisherman here. Ah, yeah. Nice. Nice. Let's go. So now you go to tarpon fishing? Yeah. Wow, this is bait. Yeah, this is the bait. Tarpon no bait. This is hook. Wow. Wow. This is it. すごい。They're coming back. Yeah. Coming back from catching tarpon. Hey.Ooh, tarpon. Wow, they cut. Everything cool is. They cut. So grande. Big man. Yeah, big. Got 20 for kill to buy it. Yeah. Wow. Ooh, they cut.ちょっと比べてください、俺の。これね。Good chopping, Alonso. Good chopping. What is that? What is that? あそこの上段のおっちゃんはもう一人だけ卵を独り占めしてますね。返してもらわないと。いや、プリーズ、トゥオランド。グラシアス、グラシアス。オッケー、もう、いつオッケー。失礼します。This one is you put tarpon meat and banana yuca. ココナッツ milk? 味付けは一緒ですね。ココナッツベースに芋類を一緒に煮込むという。果たしてね、鉄臭いというターポンがこの味付けでどうなるのか。Put it on the table there and I try to cut it up with a machete. Yeah? This you call fish ball.
ちょっとこれはですね、料理の撮影ができなかったんですが、まあ、ターポンのフライですね、身と卵の。No, I can't see your face and the tarpon. Okay, okay. So, まずね、ターポンのこのフライ、まあ、ミンチしてあげたものを食べてみたいと思います。ターポンの肉は臭いと言われてますけど、どうでしょうかね。うん、ちなみにちょっと僕が体調悪くて寝てたんで、もう食べちゃってるんですけど、うん、美味しい。全然臭くない。肉はこんな感じでね、で臭みもないし、むしろ旨味がすごいですね。多分調味料ってそんなないはずなんで、塩とかぐらいだと思うんですけど。Do you like tarpon? Yes. Tarpon flavor. うまい。まあ完全に揚げただけなんで、味付けは味付けしてないのこれね。卵揚げただけって、まあでも全然食えますね。味も美味しい。これ彼忘れてましたけど、なんちゃん分かってるわ。うまい。さあ、これがターポンクズインですね。ホランド、do you like it? Sure, my friend. This is nice food. 子供も大好き。ああ、ターポンの肉食べてみたいと思います。ここから、がっつりこの骨の周りのね、このところ。すごいお肉ついてる、ほら。ステーキみたいですね。これが、ターポンの肉。さっきの食べたスミレ風にして揚げたものよりもこっちの方が、まあ、味気ないというか、ココナッツで炒めることによって味はね、まろやかになってね、ターポンの臭みがね取れてるような気がしますけど、もともとその臭いってまだ思ったことがないんで分かんないですけど、美味しいです。美味しい、普通食べれる。まあターポンをあんだけ大きい魚をね、肉として食べてる、まあ、これもこの文化だと思います。ターポンは食べ物、まずいから食べないことじゃない、まあ肉なんですよ、ここではターポン。はい、なちゃん。So, Rando, this is our maybe last chance. Yeah? Maybe, you can say maybe, because if we don't catch you going again. I hope. アマス滞在ももう9日目になりました。で、今日は長考3日目。3度目の正直になってほしいですね。昨日は目の前でね、漁師に2匹も釣られて、僕らは魚すらあんまり釣れなかったんでね、今日こそターポンを釣りたいと思います。 OK, let's go, amigo. Let's go, Nation. Let's keep on moving, man. Hasta luego, Nation. OK, Nation. Later on, we meet again. Every little thing, it be alright. Sun is up this morning. Being in arriving sun. It's the two little girls. And the sports deck.Singing sweet song, it's a melody pure and pure.今回3度目の長考だったんですが、結局残念ながらターポンは釣れず、今からオランドとね、アワスの村に帰りたいと思います。いやー悔しい。もうイメージはできてたんですよね。自分で捕まえることができませんでした。なんとか自分でターポンを釣って食べるっていうね、目標があったんですが、今回はね、その夢が叶いそうになりません。このにしてもこのボートすごいんですよ。今こんな感じなんですけど、バランス悪くてこう斜め体重かけないと、しかも常に水がこうやって漏れてるんですよね。この水の漏れ方半端なくないですか。
まあね、これも含めてやっぱ鳥だと思いますね。自然相手の鳥なんで悔しいですが、まあ、次回に。それでは今からね、あそこがブルーフィールドで、僕らの村はさらにこの30分漕いだところの奥にあろう。今はこうやってね、頬を張ってるんで20分ぐらいだと思いますか。それでは、はい、ってことでね、まあアワスではねトータル2週間滞在してて、ターポン釣りは4日間行ったんですけども、結果釣れず、もうめちゃめちゃ悔しかったです。もう釣れるまでね、滞在してやろうかと思ってたんですけども、ちょっとこの後ちょうど、まあ、そのアマゾンに向かう予定がありまして、まあ、そこの、まあ、シーズン、まあ、時期もあったので、どうしてもちょっとね、まあ、諦めてしまったんですけども、またいつかねここには戻ってねリベンジしたいと思います。まあそのターポンの、まあ、その食味なんですけども、ネットで言われてるみたいに、まあ、この金属臭がするとか、そういうね食べられたもんじゃないって、まあ、思うことはなかったんですけども、まあ、決して美味しくはなかったです。まあそのココナッツのね、まあ、香りがねターポンの臭みをもう和らげてくれている。で、まあ、あとこの地域ではターポンはお肉として、まあ、流通している。あの漁師さんからしたらターポンの単価って魚の中でも多分一番高いですよ、この地域では。で、まあその釣れたらねでかいじゃないですか。だからまあ僕らでいうね、まあ、マグロとまではいかないんですけども、高級魚、まあ取れたらねかなり、まあ本当にお金がいい魚なので、この時期の漁師さんはみんなねターポンを狙ってね海に出てくるんですよ。ということでね、本当にまあこの地域ではね、まあ、ターポンは食べられてるということでね、まあ、面白いなと思いました。はい、ということで、まあ、次回はさらにオランドと一緒にですね、まあ、ウミガメ文化を見せてもらうことになります。だから過激な映像がね含まれてくるので、本当に動画編集ちょっと気をつけたいなと思ってるんで、少し時間がかかるかもしれないですけど、お待ちください。ということでね、次回も楽しみにしててください。それではまた。